domani si vedrà e sarà quel che sarà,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  che sarà della mia vita chi lo sa. So far tutto, forse niente, da domani si vedrà e sarà quel che sarà.終わり方、いろんな終わり方があると思うんですけど、まあちょっとここでどうやって終わるかなってまとめてみた感じ。最後少しリタルダンドしましょう。So far tutto, forse niente, da domani si vedrà e sarà。でそこでまあテヌートありますよね。だsarà quel che saràをまあちょっと一個一個歌う感じで、けさらでまあ八王朝の集音でっていう感じで、一応まあいろんな終わり方あると思うんですけど、ここではそれでいきたいと思います。でじゃあまずですね、日本語歌に行く前に何回もこう歌詞を読み込んだ方がいいかもしれないですね。そのセリフとして、それで言葉としてこうニュアンスをつかんで、それを音に乗っけていくっていう感じがこの曲の場合特にアプローチが歌いやすいかなと思います。まず音を取ってしまうとどうしてもねこう事務的な機械的な感じになってしまうので、ちょっとじゃあ読んでみましょうか。平和で美しい国、どうぞ。平和で美しい国、信じ合える人ばかり、信じ合える人ばかり、だけどでここももうその音符の数足りなくて、だけどって伸びてるけど線通り伸ばすことはなくて、だけどって切ってしまっているので、だけど明日はどうなることやら、どうぞ。だけど明日はどうなることやら、誰も分かりはしないさ、誰も分かりはしないさ。けっさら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 、僕たちの人生は階段を手探りで歩くようなもの、階段を手探りで歩くようなもの。えさらさらけるけさらさらけるけさら、そこはそのままでイタリア語のところがカタカナで書いてあるだけですけど、じゃあ2番ですね。固く心結ばれて、固く心結ばれて、誓い交わした友達、誓い交わした友達、だけど背き合うこともきっとあるだろう、だけど背き合うこともきっとあるだろう。誰も分かりはしないさ、誰も分かりはしないさ。けさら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 、僕たちの人生は涙とギター道連れにして、涙とギター道連れにして、夢見ていればいいのさ、夢見ていればいいのさ。アモーレミーヨ、アモーレミーヨ、ここも全部8分音符にアモーレミーヨって載ってますけど、そうするとやっぱりすごくね硬い感じになっちゃうので、そのイタリアのアモーレミーヨっていうリズム出して、アモーレミーヨ、どうぞ。アモーレミーヨ、口づけした。初めての激しい恋、初めての激しい恋、だけどいつかは冷たくなるさ、だけどいつかは冷たくなるさ。誰も分かりはしないさ、誰も分かりはしないさ。この言葉が聞こえてくるようにこう言葉を乗っけてほしいですね。ちょっとじゃあ言ってみたい。お隣の方とずれても構わないので、自分なりに喋ってください。じゃあもう一回最初日本語の部分いきましょう。平和で美しい国、信じ合える人ばかり、
僕のケサラですね。僕の人生がどのようになるか、誰がそんなことを知っているだろうか。本命ポルトラキターラ、キターラっていうのはギターなんですよね。ポルトがこう携えるとか運ぶとか、ギターを携えて、もしも夜に僕が泣いたら故郷への愛歌を奏でるだろう。そこからイタリア語になってるんですね。じゃあそこの分ギターラのところ、ケサラ右ページの一番上の段のちょうど一番右端からいってみましょう。じゃあ123で入りますね。123ケサラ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 デラミアビタキロサcome porto la chitarra e se la notte piangerò una nenia di paese suonerò でもうかなりね漢字たくさん歌い込んできたので、ある程度こうよく出てくる単語が分かってきていただいてると思うんですけど、ノッテがまあ夜ですよね。ノッテピアンジェロが泣くだろう。ネーニアっていうのが愛歌、そのエレジーというか悲しみの歌。ネーニアディパエーゼっていうのがその故郷ですね、国。パエーゼスオネロがスオナーレ奏でるっていうのの未来形なんですけど、僕は、故郷への愛歌を奏でるだろう。で、その先いきますね。またケサラ、なるようになるだろう。ケサラデラミアビータ、僕の人生、ビータが人生ですね。キロサ、誰がそれを知っているだろうか。ソファルトゥットオフォルセニエンテ、そこが何でもできるか、あるいはおそらく何もできないか。ソファルトゥット、すべてのことをファルできるか、フォルセ、あるいはおそらくニエンテ、何もできないか。ダドマーニシベドラ、明日から本当の自分に気づく。サラでも、それでなるようになるだろう。サラクエルケサラで、あとも同じことを繰り返しね。ケサラデラミアビータキロサ、誰がそれを知るだろうか。何でもできるか、あるいは何もできないかで続きますね。じゃあイタリアの部分、そこを歌っているので、ちょっと意味を少しかみしめながら、もう一回じゃあイタリア語のところいきますね。右ページの1段目の一番最後、ケサラからいきます。1、2、3、ケサラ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 デラミアビタキロサcome porto la chitarra e se la notte piangerò una nenia di paese suonerò
じゃあもう一回だけ最初から通しましょうか。日本語をやって、イタリア語やって休憩にしたいと思います。じゃあお願いします。平和で美しい国、信じられる人ばかりだけど、明日はどうなることやら誰もわかりはしないさ。